こんにちは。手で芸をするコミーです。あれ、喉が。はい、昨日買った口金、作っていきます。はい、まずはね、2個ある1個の方、このハート型のやつ、これから行こうと思います。で、開かない。これなんていうかな、本体がついてないと開けにくくないですかね。まあ、力がちょっと弱いっていうのもあるかもしれないけど、はい、これね、編み進めてきたんですけど、もうちょっとかなーというところです。昨日のね、動画途中までということで、その途中編んでない、そのまんま今という感じです。はい、3号なのでなかなか進まない。はい、でね、まあ、そういうタイミングだっただと思うんですけど、なんかここに猫がね、ちょっと遊びたいタイミングだったみたいで、はい、膝の上にいて、この編んでる途中に、はい、もぞもぞと降りたというか落ちたというか、はい、別の場所に行きました。もうこれね、最初のタイトルのところで出ているので、もうお分かりかと思いますが、そう、がま口をこれね、作るつもりで昨日から編み始めていたんですが、今ね、合わせてもうちょっとかなって思って、で、このくらいかなって思ったところから増減なしでこうしばらく編み進めたんだけど、その、しばらく編み進めるとき途中、サイズを合わせなかったんですよ、一切。別の場所に置いてあったっていうのかな。信じてこれでいいんだろうみたいなね。それで、着々と編み進めていったんだけど、よし、じゃあつけるぞって思ったら、なんか大きくなっちゃって、多分このくらいでやめといたらよかったんですよね。なんかね、私ちょっとサイズ感よく分かってなくて、ちょっと大きめに、その口金のこうサイズとこの本体のサイズのこう、なんていうかな、合わせ方が勘違いしている感じがします。ちょっとだから大きめの方がいいのかなって思っちゃったんだけど、ほんとギリギリぐらいで、まあね、その編み物っていうのもあるけど、伸びるかなというふうにちょっと思ったりしています。まあね、今回はそのミスったから、ちゃんとそこのサイズを考えて作りましょうという課題が見つかったという意味では、はい、無駄ではなかったと考えます。はい、何事も前向きに。うん、まあまあ、ここは負け惜しみにしか聞こえませんけど、このハートの口がね、ちょっと可愛い感じなので、この毛糸を編んでいくと、
ちょっとこれとはマッチしないなっていうのは途中で思っていたんです。まあだけど、もうね、引き返せないくらい編んでたから、まあいいやと思って、編んでいたのもあって。なので、次は、この、口金に合った糸で、やりたいなと考えています。はい、まあ、惜しみですね完全に、はい、まあでもなんかその本当に課題も見つかりました。ちゃんと途中でやっぱりこう口金とサイズを見なきゃいけないかなっていうのはね、はい、まあ、少し丁寧にやりましょうよってことですね。雑すぎるまあいつもそうなんですが、適当すぎるからこういうことが起きるね。割と学習してきてるはずなんだけど身についてない、ね、まあまあいいやみたいなとこですね。そう、結構この細い針だから結構頑張って編んだんですよ。本当に細切れ時間とか使ってというかね、ちょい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 編み進んでいったんだけど残念という感じです。まああれです、ファスナーがマイブームで良かったっていうのはあります。まあね、これファスナーやってなかったら結構ダメージでかかったと思うんですよね。あれって、だってほどくにはちょっとね、あーでもあれか、大きいと思ったらその減らし目をしてちょっと小さくしても良かったんだって今頃言っても全然遅いですけど、そうか、まあ考え方にはいろいろありますね。頭を柔らかくすればこういろいろなリカバリーの方法があるっていうことですね。ちょっとそうやばい合わないって動揺したからちょっと冷静さを欠いていた、はい、という分析でという感じでいいですかね。はいはい、なので、口金、ね、今後ろに置いて編んでいますけど、はい、がま口にはなりませんというわけで一生懸命編んでいる図です。そしてはい、突然画面は変わりました。こう編み進めた後ここまで編んだよっていうね、ちょっと頑張った結果です。で、もうファスナーも用意してありますけど、ちょっと一回り大きいだな。その、この口金の中に入るぐらいのサイズの方がいいってことですよね。まあ、無理やり入れれば入ったんだろうけど、なんか入らないって思ったんですよ。だったらファスナーでいっかって思って、ちょうどねファスナーに合うサイズでもあったしということで気持ちを切り替えて、はい、ファスナーにしました。で、だからファスナーだとこの同じ毛糸で縫い付けるのはちょっと難しいかなということで今、糸端の処理をしています。で、ちょうどね昨日買ったファスナーの中に紺もあったので、紺のファスナーで、黒い糸で、はい、つけていきます。編み始めのところの糸処理も先にやりました。はい、で、このそう使いたかった仮止めクリップも使います。はい、そう違いますやっぱりスリム。そう百均のはねポコってしているのでね。そう違います。
まあこれ本領発揮というかミシンの時に多分すごく感じられる気がしますね。あの100均のクリップとの違いをね、うん、まあでもいいんです、使いたかったから。そう、黒い糸なら目立たない。そうね、紺とね、この糸も割とこうなんて言うんでしょう、同系色でいいんじゃないかと。すごいね、ざっくりつけています。あのそう、リカバリーしたとはいえやっぱりあの本当はあの口金使いたかったから、ちょっと振って腐れてるのもある。チッみたいなところはあります。はい。で、そう、今回このね、ファスナーもハマっているからあれなんだけど、後で出てくるのを見たらわかるかな。ファスナーの位置、ファスナー部分にこう本体を縫い付ける位置がちょっとね、端っこすぎた。ファスナーから離れすぎている。はい、女子猫登場。しばらくね、この私椅子に座ってやってるんですけど、私の斜め後ろの床にコロンってしてたんですけどね、はい、上がってきました。あれです、そのファスナーの端っこっていうのかな、布、ファスナーの布部分の端っこの方にちょっと縫い付けすぎちゃったなーって思って、もうちょっと本体をこう布にかぶせる感じの位置でつけた方が綺麗だったなーっていう課題も、はい、見つかりました。そう、今までそんなにこう意識しないでやってたんだけど、あ、ここもちょっと丁寧にやろうみたいな、見えるところなのでね、そこがこういい、いい場所、あ、もちろん均等にっていうのはあるんだけど、そのどの位置につけるかっていうのによってもこう見栄えが違うとは思うのでね、そこを、はい、もうちょっと次は追求したいというふうに思う課題が見つかりました。はい、課題満載です。あとは、ファスナーの端っこのところですね、その端っこの処理、これね、私こういう小物でファスナーってあんまり使ったことなかったんですよね、今まで。なんかこうスカートとかズボンとかのファスナーっていうのはやったことがあったんだけど、なんかそれだとなんかね、布でこう上手にごまかせたんですよ、割とこう目立たないように。だけどこれはこう、これね、分かりますかね、幅が。そう、説明してます。ここの幅がちょっと広すぎる、で左右均等じゃないっていう、はい、こう課題をね、はい、ちゃんと出しましたよ。でこの端っこのところです。なんかやっぱりね、両端が同じようにならないっていうところと、あとやっぱりなんか、綺麗に処理できてないっていうのが課題です。どういう風にしたいという具体的な形も見えてないんですよね。まあ、だからちょっとお店とか行ってポーチの端っこどういう風にしてあるのかとかちょっと見ていきたいなみたいなとこです。完成の図がこう具体的にこんな感じっていうのがやっぱり頭にないと、どうごまかしたとしてもどうごまかしてるのか分かんないっていうのかな、そのね、ごまかすが前提ですけど、そう、適当ながらも
見栄えを良くするにはどうするのかみたいなことは考えてやったりしています。丁寧にはできてないけど、その雑ながらもなんかこうパッと見ちゃんとできてるみたいに見える風に作りたい本当に邪道ですけど、でもなんかそんなところを私としてはこう気にして作っていたりするので、はい、本当にこの作品は課題がいっぱい見えました。それでやっぱりね、閉めた時にその取っ手がない方の処理が綺麗にいかなくて、なんか隙間が空くっていうか、ファスナーが浮くっていうか、そんな感じがあったので、そこになんかかませようと思って、その同じ毛糸でこう細いのを編みました。でそこにちょっとくっつけてみようと思って、はい、やっています。はい、細いのをこう毛糸でなんて言えばいいの、次継ぎはぎ、なんて言えばいいの、引き抜き編みみたいな感じで本体につけてから、ちょっと浮いてしまっているファスナーの端っこ部分を針でその今編んだ細い部分にこう縫い付けてみるっていうことを、やってみました。だけど、なんかすごい無理やり感っていうかな、まあ綺麗にできてないで、ごまかせてないなんか逆にそこを強調しちゃったんじゃないかみたいな、そんな感じもあるので、あ、これはここも課題です。はいなので本当に課題満載な、はい、ポーチになりましたね。そういうのも大事です次はこうしようとか、そこを気をつけようっていうのが見つかったし、もうやめたっていう気はないので、はい、ここをね、本当は両側にこういうのをつけた方が開閉はしやすいはずなので、その辺もちょっと考えれたらいいかなと思っています。はい、というわけで本日はがま口じゃなくてファスナーポーチでした。ご視聴いただきましてありがとうございます。また明日の動画でお会いしましょう。バイバイ。よろしかったらチャンネル登録もお願いいたします。